ポジです。です。点入んなくて。で、最終回裏まで行っちゃって。誰と誰がダメだったの、その番組。いけるかな、うん。いや、すごい怖がってる、サムが。もう、そしたら、もう最後の最後の。でもさ、直接都合っぽくなかったよね。流してたでしょ。いや、あ、それは1本目です。あ、え、2本打ったの？2本打った。やば。最後にさよならでも打ってる。いやいや、すげえ気分いいんだ。気分いいっす。え、何パーの人で応援した今日？今日割と最後はもう95ぐらい。あ、5残ってんだ。え、で、今5パー残ってるの？5パー残ってます。5パー。で、今日なんて聞いてきてる今日ここで。俺、3000字のレポートやるつもりでしょ。で、俺のレポート手伝って自分もレポートやろうと思って。まあ、3000っていう数字はちょっと近いな。まあ、そうな。3000、なんだっけ、600ぐらい。3700ぐらい。75? 75? 3775? ちょ、ポケモン GO 出たじゃん。今から富士山行こうかなと思って。え、今からそれ、いや、企画段階で、まだ今の企画段階なんだけど、一応今の12時今ちょっとてっぺん回ってる。はい、今ちょっと2人で喋ってたらおもれえなって思っちゃって。今その息入ってんだけど、お前の意見聞こうかなと思って。俺らが言ってとしたらマジで悩むの違う。じゃあ俺らが悩むの違うだろお前。じゃあ俺らが面白いと思っちゃってだけかなと思って、サブが面白いことがちょっとサブ行こうと思って。面白いか面白い。どうなの。え、動画伸びてるんですか、予想以上やっぱり。今、これちょっとあんま言えないけど、はい、今までのところで45万ぐらいの再生数で、うん、いつもよりはいいです。いや、いつも20ぐらいだから今までの動画で多分一番調子いい。そうね、店夏ぐらいなんで、そのまま、ではある。普通に電波届かないと教えや、嫌ですよ。あるなぁ。いや、お前なんで企画側のオチ考えてるの。いやいや、もしかしたら。じゃあ行くってこと。周りかなと。頭おかしいやつしかいねえ。頭おかしいやつしかいねえじゃん。マジでおかしいよ、お前それ。それ、いや、周りかなっていうのおかしい。二人で行こうかなと思ったんだけど。はい。俺がクソすきついなと思って。いや、それ頑張って。俺もきつい俺、やっぱ一人だと。はい、きついなと思って、こっち側の人間が。はい、何行った方がいいな。行くっしょ、じゃあ。いや、行くってみな、行きますけど。いや、でもなんか前聞いたら行きたいっすって言ったもんか。いや、行きたいですよ。時期が時期なんだね、俺ら。いや、そういうことです。うん。明日なんかあんの。ないっす。じゃあ、いい。いや、まあ一応授業があるの。いや、そういうふうに。じゃあここだろ、どうせできるの。出しますか。いや、じゃ今日な。今日もう今タクシー乗って、タクシーで富士山もうそろそろ来るから、タクシー戻るまで行って、バス乗って、うん、高山病かかる。お前が乗って最悪だ。で、泣く泣く。企画できません。弾丸ディズニーツアーやってきてるんだよね。で、今酒飲んでしょ、俺らしかも会食で。そう何が出たんですか。動画まだ見れてないですけど。ミニリュウ出た。ミニリュウ、あ、いいっすね。でしょ。俺も捕まえました、ミニリュウ。ミニリュウレアだ。レアです。違う、そうじゃないじゃん。どうすんのこうやって。いや、マジで富士山はシャレにならんの、多分普通に格好的にも。でかいくて、でかいくらしい。お前がないならな、全然金出す。で、多分サブはありますね。あるよね、家近いからね。靴だよ、靴はある。ランニングシューズもあります。てか、お前、こいつの靴が一番…そうだ、こいつ一番いい靴持ってるわ。そう、山を登るのに適した靴持ってる。そうじゃん、なんでだよ、お前。山登る用の靴持ってるじゃん、そういえば。なんであれだよね。じゃあ、いけんじゃん。この辺学んだやつだよね。あ、もう、捻挫しないための靴がいます。いけんじゃん。いけんぞ、こいつ一番準備万能。そういうの好きだろ、あと。いや、ちげえし。でも、移動中に死ぬほどパソコン買ったかもしれません。ダメだよ、そういうレベルじゃないですか、マジで。ツイキャスやるから。ツイキャスだから。舐めんな。山舐めんな、あと。どうしてやる。その日でいける。その日でいける。今日マジでよかった。でも…切り替え早いな。今日の感想やん、絶対出会う。日本人初らしいっすよ。何が
3試合連続2本ホームラン。もう6本だもんな。そんな打ってんの？3試合で6本打つ選手いないってか、いなかったんですよ、もう。じゃあ次も繋がってるわけでしょ。いや、まだ記録は届いてない。王貞治でも打てなかったけどな。ピッチャーはどうになる。しかもさ、あれだよね、ピッチャーはいいんですよ、すぐあれでも打ってたよね、オールスターでも打つ。オールスターの時からバカみたいに